これは梅の甲州野梅です。はい。で古さがあってこう相当ですよね。かなり古いんで、これ花来てると思うんだよ。こういうふうに花がね丸くなってるでしょ。あ、芽もね、甲州野梅で花が来るっていうのは相当古いんだよね。でちょっとこれだともう少しこうなりたいね。はい。こんな感じに。しだれっぽく。だからそれをしてみようかなと思って。これすごい100年とは言わないけど100年ぐらい経ってんのかな。結構古いよ。古いですよね。ああ、根は綺麗ですね。ちゃんと根のね管理をまめにやってる方だったんですね。そうだね。コメントで質問があったんですけど、この間金図のみかん科とかは必ず根を剪定したら消毒するじゃないですか。で消毒の種類の薬品名を教えてくださいっていう風な。どうなんだろうね。で、一方ではこれは石化羊毛剤、でのもので何倍に薄めているんですかとか、そういったコメントがあったので、それは書いてもいいかもしれないけど、特定のメーカーの、この薬品を使ってますとかさ、そういうふうにするとちょっとまずいかもしれないんだよな。だから薬品いわゆるどこのメーカーでもストレプトマイシンっていう、薬品が入ってるものであれば、どれでもいいわけです。ただ特定の会社名はあまり良くないっていうことを聞いたんで、それは言いませんけど、バラ科とかみかん科については、根を剪定し終わった後にストレプトマイシンでつけることが、ストレプトマイシン言いにくいけどね。カタカナ系って、結構難しいですよね。そうだね。本当にこの方もすごい盆栽が好きなんですね。綺麗に本当管理されてますもんね。根見ると分かりますよね。もう入れ込んでないのにどうしているんだろうとか。虫の生命力がね、本当はこんなところにいるはずねえのになと思うところでもね、結構ここかな、古いね根はそんなに綺麗っていうか深くやっちゃうと、枯れちゃうリスクは高くなりますよね。梅は今ね、お彼岸から、今頃まではね時期なんで、植え替えの、梅のほらあれなんか松竹梅なんかさ、寒い時期にやってんじゃん。天城砂を使って、ニガウリとかやってたんですよ。でもニガウリも育ったので、乾燥させようと思って天城砂を、でシートにやって、天城砂を引いていたら、土の中でもうなんか
飛ぶような虫がちっちゃい虫がいて、と思ったらなんか無害の虫なんですね。でなんか湿度が高いところに直通するものらしくて、水やりが多すぎたんですかね。多かったのかもしれない。本当はほら気泡に水が入り込むからさ、多少水が少なくやっても大丈夫なんだよね。乾いてるなと思ってもその根がさ、うちはほら小さい鉢の木が多いからあまり乾燥させないで水やりやっちゃうよね。どうしてかっていうと小さい鉢だから耐久力ないでしょ。でもね、アマギスナを乾燥させたらいなくなりましたね。そう。ね、ネットで調べたら、無害ですよって書いてあったんですけど、で矢島さんが言ってた通りに夏場に、アマギ砂とか、土って買った方がいいよって言ってたじゃないですか。それはそうなんだなって思いましたね。やっぱ湿度が高いと、卵が孵化して、そういった土の中にいる虫とか、あとゲジゲジとか、やっぱりいるわけじゃないですか。土の中って商品であっても、それが湿度がいいといい条件だから、虫がやっぱり生まれてきちゃいますもんね。いいですね。矢島さんもそういう風な赤玉とか購入して、虫が発生したとかはないんですか？あんまりないよ。あれって不思議ですよね。知らないうちにゲジゲジがいたりとか、なんでなんですかね。あらゆるところに虫はいるからさ、そういうのがほら自分の居心地のいいところ入ってくるんで。なんか最近鉢からナメクジがね、飛び出してるからどうしたんだろうと思ったら、水やりその後やってたらゲジゲジが現れて、逃げるためにナメクジが鉢から何度も出てたみたい。でゲジゲジってすごい益虫じゃないですか。ナメクジとか食べてくれるじゃないですか。なんかおしゃれな鉢ですね。これも手作り鉢ですかね。そうだね。こんなような鉢がね、東福寺なんかにあったよね。東福寺？鉢なんか集めてる人なんかは東福寺は高嶺の花。そんなに高いんですか。その作家さんが有名なんですか？作家が有名。昔はこっちの方にね、昭和の初期とかさ、そのぐらいの時はこっちの方に売りに来てたんだよ、しょって。しょって？電車で。電車で来てさ、しょって、最初は世田谷の方から曲がって、それでずっとこっちの方まで来てたの。じゃあまとめ買いしちゃったらもうその時点で。その当時は東福寺なんて鼻も引っかからなかった。世田谷のなんとかっていう。なんかボロ市ですか？スキー車でさ、世田谷に大金持ちがいて、そこのうちが一番最初に行ってたみたいで。それでそれからずっと来て、
ところにできるからね。うーん。送風園ってのは時々なんですね。そういうところへ行って、その後巣鴨の方へ来て、はい。で八王もうその辺に来るとほとんど背負ってきたものがなくなっちゃって、うーん。それで京都まで帰るっていう、そういうパターンでいつも。これいいですね。もう展示に本当に使えちゃいますね。これ本当に花来てるよな。花芽ですか？こういうの。うん。確かに芽はありますよね。こういうところにも芽っていうんですか、これ。それは違う。これ何ですか？葉になる葉芽ですか？前あったんだけど、まあ不定芽っていうか潜在芽っていうか、なくなっちゃったんですね。もうちょっと沈めた方がいいかな。こんなもんだよな。お正月に本当にね、棚に飾ったりするのにすごくいいですよね。じゃあこれからバラ科の植え替えで大変ですね。でもそんな植え替えるものは春とね、うん、春と秋にバラ科植え替えられるんだけど、はい。俺なんか春にやってるみんな。秋にやるとやっぱり多少ほら根が充実、冬迎えて充実しないでしょ。はい。だから置き場所がねちょっと困るからね、春にみんな一緒にやっちゃう。春と秋にできるもんだからね。